私が選考をもらいます、はいはい、どうぞ。じゃあ私高校いただきます。変わってるな。石金。お、大トロですね。あれなんすか。石金です。あ、大トロじゃない。大トロですよ、あれは。相当今マジになってる。どうですかね、今。読み合いですからね。はい。マジック奮闘伝セカンド入れ替え戦後半でございます。はい。はい、やってもらいましたね。はい、一勝一敗で。一勝一敗。おまめ VS イケボン。これで終わりで、もうラストマッチでございます。初戦はお豆がはい分回って、はい、アグロテク何もできずにイケボン終わったけど、2戦目はイケボンがまだ圧勝です。はい、この後ラストマッチということで最後にサイドボードの、はい、ね、決まりましたか。決まりました。はい、じゃあ出してください。はい、交換、お互いちょっと交換ですね。イケボンが1枚ずつで、お豆が3枚ずつ。はい、なるほど。切っていただいて、はい、カード1枚どっか行ったんですか。ちょっといいっすよ。なんだよその顔。取りました。ジャッジみたいな感じ。大丈夫ですか。仕方ないですか。ガジュアルすごいな。ジャッジに厳しいですね。厳しいです。そういうの気にしないでほしいですね。取ったんじゃないですか、そう言いながら。自分が取ってそういうやりにしたんじゃないですか。怖いですね。本当に怖いですね。いやですね。本当に怖いですね。現実のツッコミじゃん。お互いどうですか。ここまでどうですか。心境の方は。この後心境の方ですか。はい。いや、やっぱりあの状況られ方見せられると怖くなっちゃいますが。2戦目のね。はい。先行取れてるので。そうか。最後は先行ですから。はい、選べるのでまだ。いけるんじゃないかと。いけるかもしれないです。なるほど。いけぼん。いやーもうこのデッキを信じて。やるだけですね。お願いします。さあ、これ大事だね、このキル。お互いが、そうですね、ここでも初手ですよ、もうこれ本当に全ては今、はい、この2人でできる感じ。いやでもやっぱりここやっぱお互いマリガンなしがやっぱ見たいっすね。まあね、はい、でもそこももう持ってる持ってないの話ですから、はい、うん、そうですね、はい、持ってる男はもういいの持ってきますよ。キープでいってみます。はい、はい、いやー前ってあ、キープします。お、はい、はい、お願いします。お願いします。さあ、泣いてもらってもラスト、はい、森を出して早い霊気の超を出します。はい、エネルギーがお願いします。やったんです。まあ、いい試合になってくれればいいですよね。そうですね。はい、はい、戻します。山を出して騎馬長寿の子を出して、あ、やつですね。じゃあ、タイムです。はい、これも、まあ、厄介ですよね。まあ、厄介は厄介ですけど、まあ、見解じゃなくてまだ良かったですね。だけの力を取っちゃう。風切るというのを出します。出しますね、ドロヌマ。1万の8000機の器を、はい、はい、土地出します。マジ濃いですね。マジ濃い。内窓で霊気との調を出します。おーおーおお、どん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 、はい、入ります。はい、はい、はい、で4エネルギー4つ使います。はい、4点、はい、でプレイヤーにダメージを与えたので、はい、エネルギーに加えます。じゃあタイムです。順調に座っていってというか、うん、エンドです。はい、もらいます。4マナでバーリンコードを出します。フレンゾーカー、しかも22警戒、プラス1使います。うわ、で攻撃入ります。はい、でエネルギー使います。はい、今77ですね。プレイヤーにダメージが与えられたのでエネルギー2枚入れます。でタイムです。エンドマン、はい、発生機能、はい、
はい。じゃあもらいます。はい。3マナ。はい。追跡者。はい。エンドです。はい。まず霊気拠点を出します。はい、2マナで聞くレイナスまで、はい、使って2点与えます。プラス1で2に修正。はい、警戒装をつけます。2マナで対処こいつで0で使います。6エネルギーを使ってでは攻撃入ります。まあ、フルタップだね。すごい考えてますね。何ですかね。何かやっぱり何かあるんじゃないですか。あまり僕もマジック詳しくないですけど、思うのは、クソつまんねえ最後です。そうですね。こんなにつまんないと思わなかったですもん。はい。何も思わなかったですもん。はい。はい、ありがとうございました。まあ、しょうがないです。はい。はい。はい、というわけで、はい、お前の勝利でございます。ありがとうございます。ありがとうございます。全然戦えてなかったですね。戦えてなかったですね。いやーね、でもね、本当にね、マグロということで。マグロということで。いや悔しいですね。動けなかったことをマグロと呼んでる。そうですね。全く何もなかった。プレーがマグロだったんで。プレーリングをもうマグロとマグロというのが。本当に、ね、今度は動けるようなね。マグロプレイ。プレーをね、したい。いや、というか、もう本当超悔しいですね。これでも来れるよ。本当ですか。そんな気にする。もうすぐ登ってきます。50人でしたっけ。はい、50人倒してね、すぐ戻ってきますよ。50人だって。すぐ倒してかっていうの。あの、ここで回る。そうです。え、この格好で回るんですか。いや、そりゃそうでしょ。そうですよ、この格好で、ね、いや、この格好は今回だけでしょ。どういうこと、変装するの。いや、変装、変装。いや、だってこの格好じゃなかった、お前はもう。私服で行く。デミジュ私服で行く。着てみんじゃん。もういいよ、私服着て。着て、着て。帽子も被ってさ。その、ジャケットさ。普通に、いつもおしゃれだね。おしゃれだよ。着てよ、着てよ。着て、カメラの前で置いて。港町で。変わんねえんだよ。もうそれ、私服着ても変わんないんだよ。かっこよくないんだよ。もう無駄なんだって。シロティだろうが、MA1 だろうが、もう港町なんだよ、お前。そうなんだ。一緒なんだよ。だから大丈夫だよ。悪いけど、寒さ防ごうという格好をしたら、そうなっちゃうんだよ。それ一緒なんだよ。もう大丈夫だって、だから。じゃあ、これね。その、見た目じゃない、やっぱマジックを勉強してくれ。勉強してね。さあ、というわけで、こんな感じでね、入れ替え戦終わりましたけど。はい、終わりました。まあ、しょうがないです。もしょうがないです。はい、はい。まあ、僕らはもう、楽しくね、はい、この先も続けていく。あと、3月にはグランプリ。ああ、そうです、ね。静岡、グランプリ静岡。そうですね。はい、もう。がありますから。はい、それに向けてちょっと頑張っていこうかなと、はい、頑張って思っておりますので、それでも、はい、50人終わんなかったらイケポン出れないってことですよね。まあどうでもいいんですけどね。それに関してはね。いや、つうか俺こいつは欲しいな、あの会場に。あの会場にやっぱ見た目で欲しいから、だから頑張ってよ。グランプリ行った時にちょうど50勝グランプリの時に勝って、おいいんだ。プレイバックをまな板とかでやってほしいですね。ふざけ始めたな。いいですね。怒られるでしょ、まな板、まな板出してきたら。何やってんすかね。はい、こんな感じで、はい、いけていきますので、よろしくお願いいたします。はい、それではまた会いましょう。さよなら。さよなら。はい、ということでね、今回は負けてしまいましたが、巡礼の旅、50人倒して、すぐに戻ってきますからね。巡礼の旅の、これから倒しに行くやつ全員釣ってやりますよ。やっぱり辛い巡礼の旅をね終えても、こういうロケをやりたくないっていう気持ちがやっぱり相手を事故らせたんじゃないかと思いますね。アーリンコードが光ってよかったですね。津村プロありがとうございます。ビッグマジック所属プロの滝村です。あれから半年、ようやく実現させていただきました。白畑一歩とのリベンジを果たし PT2 勝目を
目指します。次回霊気紛争構築講座マジック奮闘伝をよろしくお願いします。